こんにちは。こんにちは。劇作家の重信です。演出家の土井です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、演技を褒めて褒めて褒めまくるということで、はい、今日の猫村さん、第7話いきたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。はい、今回は、はい、なんといってもですね、はい、威嚇のところですね。はい、そうですね。あれ、素晴らしかったですね。伸びてるしね。俺あのいいなと思うのは、背中のところ、うん、猫ってこう逆立なんか背中のところの毛を逆立てるじゃないですか、うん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 、あれをあの松重豊さんが完全再現してるところですね。あれはね、芸が細かいというか、いや、非常に素晴らしいですね。シーって言ってね、はい、シーって言って、そうそう、あの、まあそこいいね。そうですね、よかったわ。まあちょっとあの細かいんですけど、その前からでもあの、はい、ちゃんと聞いてね、ちゃんと聞いてムムムムっていうのがあってからの威嚇なんだよね。はいはいはい、はい、ああよかったわ。そうですね、このあの帰ってからの、はい、あの穴掘り。じゃあ、あれ最高ですね。いやー、よくやらせましたね。いや、ほんとだよね。松重豊さんによくやらせたなと思いますね、ほんとにね、これは。いやー、そうだね。はい。いや、もうほんともう、どんどん可愛く見えてくるね。ねえ、ほんとにね、いいっすよね。ですね。いやー、すごいね、これね。はい。でなんかその猫は猫なりにね、猫は猫なりっていうか、その、 あの家政婦の猫は猫なりに、はい、誇りを持ってるんだね。いや、そうですね、うん、そうそう、あのシーンの流れとしてはあのあれですよね、猫村さんがあの、うん、家政婦に行ってるところを、まあ、あの近所の奥さんが噂であの家はやばいらしいよっていうのをずっと吹き込んでくるっていう、うん、それに猫村さんが憤慨するっていうところですよね。うん、うんうん、やっぱまあ誇りを持ってるし、うん、やっぱこうちょっとずつこうね、好きになってね、うんうんうん、るんだなと思いましたね。面白いですね。うん、そうですね。なんかそう、あのドラムのその構造としてはちゃんとしててというか、こう、うん、なんだろう、そのなんていうんですか、その人間をきちんと描いてるというか、まあ猫なんだけど、うん、その描いてて、あのその例えば怒りの表出だったりとかするのがあの猫が出ちゃうっていうところが面白いですね。あのふーって怒ったりとか、あの砂をバーってこうね、あの掘ったりとか、うん、面白いですよね。うん、ストレスが溜まったんだね、やっぱね。いや、いいですよね。あの砂掘るところに2カット用意されてますからね、あの最高ですよね。もうね、あのスタッフがどれだけ力を入れてるかっていう ねところですよね。うん、気合が入ってますね。そうですね、うん、あの怒るところと砂掘るところ最高ですね、うん、最高でしたね、はい、今回は、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。ありがとうございます、はい、これからも楽しみですね、今日の猫村さん、はい、はい、第7話でした。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、この動画少しでもいいなと思った方はチャンネル登録グッドボタンしていただければと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。